組は明石家さんまモノマネでおなじみホイケンタ。今回は人気 DJ クリス・ペプラーに挑戦。さらに後世に伝えたい名曲モノマネも披露。東京マネホット100始まります。ナビゲーター私クリス・ペプラーがお送りいたします。今夜は私がおすすめする後世に伝えたい名曲を発表していきたいと思います。まずはこの曲、 CM 曲としても耳なじみの方も多いのではないでしょうか。よし行くぞ、ドリー。住み慣れた我が家を雲と青空の下、しばらく寒さと雨に風にと打たれ、この街で一番素敵で暮らしたい。リフォームしようよ、私心も夢もって願望。さあ、後世に残したい名曲ラストの曲になりました。松山千春、大空と大地の中で。しない大空と広い大地のその中で、いつの日か幸せを自分の腕で掴むよ、掴むよ。ゴマのライトはクリス・ペプラーでした。ありがとうございました。素晴らしい。一人であんなんやられたら、いやこちらもこっち3人がかりやのにないやいや3人というか、いやだって彼女が、はい、俺だからルフィのだからもう神様弓でございます。これはかこれは昔からやってるの？あのはい、ルフィはやらせていただいてるんですけど、声優さんの格好は初めてでやらせていただいて。やってるんだ、もうそっくりやん。であれ、はい、このポーズはあの宣材写真をやってます。田中真由美さんの宣材写真。田中真由美さんの宣材写真。誰が知ってる。さあそして赤組で、もうこれぞモノマネってことですから。もう普段さんまさんですから。そうなんです。さんま師匠分かってる。分かってるよね。これはちょっと聞いてみましょう。生駒ちゃんはアニメ大好きですから、はい、そうですね。ジャンプの二大ヒーローがここに集結したんだと、うん、暑い な温度上がったな。でもどう野沢さんも田中さんもどちらもお会いしたことあるんですけど、はい、田中さんの宣材写真のその角度、はい、めちゃくちゃ似てますね。知ってます。まさかの知ってる人いた。宣材写真のポーズしてると思って、角度がすごい似てて。分かる人は分かんねえ。分かります。まさか。いや、ドキドキしました。さあ判定していただきましょう。白のアイデンティティさん、石川琴美さんか、それとも赤のホイケンタさんか。それではスイッチをどうぞ。